ライナー・ブラウン、ベルトルト・フーバーをはじめとする調査兵団の104期生たちは、ウォール・ローゼ内に突如として現れた多数の巨人に襲われた後、別行動中だったエレン・イェーガーらと合流。その後、壁の上で待機していたライナーとベルトルトは、巨人としての正体を表した。ライナーは鎧の巨人。ベルトルトは超大型巨人の圧倒的な力を持ってエレンとユミルを連れ去った。そうしてライナーとベルトルトはウォールマリア内にある巨大樹の森にたどり着いた。彼らはそこで体力を回復させるとともに、周囲の巨人たちが活動を停止する夜が来るのを待つつもりだった。なんとかたどり着けたな。ベルトルト、エレンはどうだ？ユミルと同じだよ。まだ意識を失ってる。そうか。まあうなじをかじり取った時に両腕をないがしろにしちまったからな。目を覚ましたところでしばらく暴れることはできねえだろうが、エレンのやつ思った以上に手強かったな。まさか関節技なんか使うとは。対人格闘術の訓練の時はまだ手加減できたんだが、アギの技術を使ったのもあるんじゃないかな。二人はよく手合わせしてたから。何にせよエレンを捕らえることができたのはお前のおかげだ。お前がいなきゃこの状況はなかった。あれはライナーがいい位置まで移動して合図を送ってくれたからだよ。僕の力なんかじゃない。いや、お前は誰よりも高い能力を持ってる。だから俺の指示ばかり仰ぐんじゃなくて、少しは自分で行動しろ。さて、奪ってきた立体起動装置もつけといた方が良さそうだな。下には巨人どもがわんさか群れてやがる。この数に襲われたらいくら巨人化の能力があっても壁にたどり着くのは無理だね。ましてやエレンとユミルを連れてるならなおさらだ。巨人が動けなくなる夜を待つしかないな。水も食料もなし、おまけに昨日から戦いっぱなしでろくに寝てもいないが、俺たちはこんなところで食われるわけにはいかない。あと少しなんだ。何としても生き延びて帰るぞ、俺たちの故郷に。ああ、帰ろう。そのためにここまでやってきたんだから。裏切り者か。仕方ないよ。僕たちは兵士じゃない、戦士なんだ、最初から。分かってるさ。でもコニーやジャンや他の奴らが知ったらなんて言うだろうな。ライナー、3年間も同じ場所で暮らしてきたからね。きっと一緒に長くいすぎたんだよ。多分そうなんだろうな。辛い訓練を共に乗り切って毎日のように語り合って生き残ってみんなで酒を飲もうなんて約束してな。そういやベルトルト、お前の芸術的な寝相でその日の天気を占ったりもしたよな。今でも覚えてるのは便所を探して走る憲兵様の寝相だな。あれは本当に傑作だった。あんなに笑ったのは生まれて初めてだったな。起きたらみんながお腹を抱えて笑っててわけがわからなかったよ。懐かしいな。でももう過ぎたことだよ。そうだな。お前の言う通りだ。もう過ぎたことだ。全部終わっいや、俺たちが自分の手で終わらせなきゃいけないことだ。なあベルトルト、後悔してるか？
ライナーは言ったじゃないか。何が正しいか分からなくても責任を果たさなきゃならないって。自分のなすべきことはこれまでの行いや選択した結果に対して最後まで選手としての責任を果たすことだって。ああ、5年前に壁を壊して多くの命を奪った時から、いやそれよりももっと前、僕たちに任務が課せられた時から進むべき道は決まってたんだ。そうだな。これは誰かがやらなきゃならなかったことだ。もちろん好きでこんなことをしてきたんじゃない。ベルトルト、兵士を演じている間は自分の犯した罪を少しだけ忘れることができたし、みんなのことを本当に仲間だって思うことができた。ライナーだってそうだろう。ああ、全てが嘘だったわけじゃないけど、そんなこと言っても言い訳にしかならない。裏切り者と呼ばれるのも仕方ない。もうみんなが知ってる僕たちはいないんだ。そうだな。過ぎ去った過去のことを考えてもどうにもならない。もう後戻りはできないし、するつもりもねえ。うん、だから任務を終わらせて故郷に帰ろう。ああ、戦士としての使命を果たす。何としてもだ。それから数時間後、先にユミルが意識を取り戻し、続いてエレンが目を覚ました。おうエレン、起きたか。